北国新聞ニュースをお伝えします。石川県の長谷博知事は今日開かれた県議会の代表質問で、県社会福祉会館の建て替えに向け来年度検討委員会を設置することを明らかにしました。金沢市本田町にある県社会福祉会館は老朽化が進んでいることから、長谷知事が今年10月に金沢経済同友会との意見交換会で、入居団体からの意見が出揃い次第速やかに建て替えの検討に着手する方針を示していました。今日の県議会代表質問で自民の安井智代議員が県社会福祉会館の建て替えを取り上げ、長谷知事は入居するおよそ30の団体の意見について、駐車場不足やアクセスが悪いという声をいただいた、必ずしも現在地での建て替えにこだわるものではないという意見が多かったと説明しました。その上で来年度検討委員会を設置し、新たな会館が持つ機能に加えて来年の秋ごろには現在地での建て替えか移転かを含めた方向性をまとめる考えを示しました。このほか長谷知事は現在会館の中にある児童相談所についても、関係機関や現場の職員の声を聞きながらさらなる機能強化を検討すると答弁しました。北国写真展が今日金沢21世紀美術館で開幕し、一瞬の美を逃さずに切り取った力作が並んでいます。北国写真展は北陸で最大の規模と長い歴史を誇る公募展です。79回目の今回は自然や人物、祭りなどを題材に入賞や入選した作品121点と衣食出品の33点が展示されています。最高賞の北国写真連盟会長賞に輝いた金沢市の上谷義雄さんの青春は、書道パフォーマンスに挑む学生を独特の構図で収めています。金沢21世紀美術館の会場を訪れた人たちは、愛らしい表情を見せる犬や猫、棚田を影絵のように捉えた幻想的な一枚など、多彩な作品に見入っていました。北国写真展は今月11日まで開かれ、県学生写真コンクールの入賞作19点と、北国健やか写真コンクールの入賞・入選作34点も展示されています。北国写真展は金沢展の後、福井、七尾、加賀、富山の順に巡回展が開かれます。ニュース解説のコーナーです。スタジオには北国新聞経済部の衣川部長にお越しいただいています。よろしくお願いします。よろしくお願いします。北陸電力は先月30日平均 45.84% の値上げを経済産業省に申請しました。今回の値上げの対象となるケースはどういったものになるんでしょうか。はい、今回の値上げの対象は、家庭向けの重量電灯や、小規模事業者向けの低圧電力などで、北電が契約している家庭115万件のうち、55万件が該当します。では具体的にどのぐらいの金額になるんでしょうか。はい、1ヶ月あたりの電気の使用量が230キロワット時という標準的な家庭ですと、1月につき2696円の値上げとなります。はい、電力会社の値上げ申請はいくつかの会社で行われているんですが、45% 値上げはインパクトが大きいですよね。そうですね、大手電力10社のうち、北電が値上げを申請するまでに、東北電力、中国電力、四国電力、沖縄電力と4社が申請を出しているんですが、その平均が 28% から39% という程度だったので、それだけに衝撃的な数値と言えます。はい、ここまで値上げ率が大きくなった理由っていうのはどこにあるんでしょうか。はい、志賀原発の停止によるコスト負担の増加というのを北電はこれまで料金には織り込んでおりませんでした。はい、そのため、
国内の大手を見ても最も安い電気料金を維持してきたといえます。値上げを申請した先月30日に、北電の松田社長を会見してたんですが、石炭価格などの高騰で、今期の連結決算の経常赤字が1000億円過去最大になるということを説明されてました。経営効率化だけでは、コスト増を賄いきれない、大変心苦しいが値上げを申請したというふうに理解を求めていました。はい、また値上げ率が最大になったということについては、もともとの料金が安かったことが影響したというふうに、説明をしていました。なるほど。政府は電気料金を2割程度抑制する負担軽減策を導入するとしているんですが、もし導入されたとしても負担は大きいですね。そうですね、今回値上げ申請を受けまして、北電がコールセンターを設けたんですが、自宅の契約のプランが該当するのかどうかという問い合わせや、あまりにも高いんじゃないかという苦情も来ているそうです。北電には地域の理解を得る努力が、これから必要になってくると思われます。そうですね。今回の価格算出の過程では志賀原発2号機を2026年1月に再稼働すると想定して算定していますよね。はい、地域の競争力を維持するには、安い電力というのは欠かせません。はい、原発停止が収益悪化の一因となっていることを考えれば、北電にとっては再稼働に向けた原子力規制委員会の審査というのがより重要になってくると思います。はい、分かりました。ここまでニュース解説、北国新聞経済部の衣川部長とともにお伝えしました。ありがとうございました。ありがとうございました。最高級ブランドに認定された県産ズワイガニの水揚げが漁解禁から1ヶ月で、オスの加能ガニ輝きは6匹、メスの香箱ガニの輝き姫が53匹だったことが分かりました。今年から設けられた輝き姫は、漁が解禁された先月6日に県漁協加賀支所で競り落とされた1匹が、今シーズン最高の30万円の値をつけました。漁解禁から1ヶ月の間に加賀支所で20匹、金沢総合市場で33匹が輝き姫に認定され、ご祝儀相場以降は2万円から1万5千円で取引されています。一方で、去年設定された加能ガニの最高ブランド輝きの水揚げは今のところ6匹にとどまり、去年と同様に少なくなっています。輝きは解禁初日の100万円が最高値で、その後は20万円から15万円の値がつくことが多いということです。輝き姫の認定が輝きよりも多いのは、加能ガニと比べて香箱ガニの数が多いことに加え、今シーズンは香箱が豊漁で基準を満たすカニの水揚げが増えているためとみられています。県底引き網漁業連合会の橋本克久会長は、オス・メスのトップブランド創設による PR 効果で価格は上昇傾向にある、資源を守りながら漁業を継続するためにも消費者に理解を求めていきたいと話していました。新しい市民サッカー場の設備を充実させるため、金沢市が呼びかけていたネット上での資金募集が3000万円の目標を突破しました。金沢市は磯部町にある城北市民運動公園で新しい市民サッカー場を建設中で、完成後は J2 の津営源金沢が本拠地として再来年のシーズンから使うことになっています。このため、津営源を応援するきっかけにしようと、今年9月16日からふるさと納税制度を活用し、クラウドファンディングで一般から資金を募っていました。寄付はワールドカップで日本の初戦だった先月23日のドイツ戦以降に増加し、スペインを破った今月2日には直近2ヶ月で最高の81万円が寄せられました。寄付の総額は昨日午後6時の時点で3084万4600円になり、目標の3000万円を突破しました。集まった資金は、選手のプレーを間近で見ることができるフィールドシートやキッズスペースに充てられる計画です。
金沢市の担当者は、予想以上に早く集まり注目の高さを感じる、寄付を有効に活用してサッカー場を整備したいと話していました。プロ野球楽天の松井智隆投手が昨日母校の金沢学院大学で飛躍を誓いました。穴水町出身の松井投手は去年ドラフト5位で楽天に入団しました。今シーズンは1軍で1試合、2軍のイースタンリーグでは15試合に登板しました。そして9月と10月はイースタンリーグでトップの3勝を挙げ、月間 MVP を獲得するなど活躍しました。昨日母校を訪れた松井投手は、金沢学院大学硬式野球部の角尾貴弘監督などから激励を受け、今シーズンは故障せずそれなりの成果を上げ自信を残せたと手応えを語りました。来シーズンに向けては一軍の打者に対抗できるよう制球に磨きをかけたいと飛躍を誓っていました。中能登町の小学生が昨日世界農業遺産になっている能登の里山里海エリアの祭りや産業などを学べるスゴロクを体験しました。このスゴロクは金沢大学融合研究域の川澄敦史准教授に学ぶゼミ生が作り、遊びを通して切子祭りや輪島塗り、ボラ町やぐらなど能登の里山里海の魅力が学べるようになっています。ボードの素材は折りたたんで持ち運べるよう中能登町特産の能登上布が使われ、町内の鳥屋小学校では昨日4年生42人が授業の一環としてスゴロクを体験しました。ある子どもの駒が涼しに進むと学生から、揚げ浜式の塩作りが何年前から伝わっているかという問題が出されるなど、スゴロクを通して遊びながら伝統産業の歴史を学び課題を考えることができます。このスゴロクではクイズに正解したり課題解決の考えを発表したりするとポイントが増え、最も多く得点した児童には能登マイスターの称号が贈られました。スゴロク体験を見守った金沢大学の川澄准教授は、能登の良さや豊かさを知って地元に誇りや愛着を持ってもらいたいと話していました。金沢東警察署は昨日館内の子ども園で防犯コンサートを開きました。このコンサートは金沢市山王町2丁目の山王子ども園で開かれ、およそ100人の園児が参加しました。園児たちは県警音楽隊が演奏するファンファーレ、グレースフルカラーズなど4曲に合わせて手拍子をしたり歌ったりして楽しみました。参加した女の子は、いろんな楽器があって滑らかな演奏だったと話していました。コンサートでは東署員が、知らない人についていかないなど子ども向けの防犯標語、イカのお寿司を説明しました。冬のイルミネーションが金沢港クルーズターミナルで始まり、訪れる人たちが光の雪景色を楽しんでいます。このベイサイドイルミネーションはおよそ1万2000個の LED を使って10メートル四方の広さに設けられています。光の演出は兼六園の雪景色をイメージし、木々に降り積もる雪や黄金に輝く雪吊りなどが表現されています。このうち中央のドームはこんもりと積もった綿帽子雪、背後のパネルは武家屋敷の土塀が雪化粧した姿を表し、訪れた人たちはきらめく光の世界に浸っていました。金沢港クルーズターミナルのイルミネーションは来月22日まで午前9時から午後9時の間ともされます。今月25日まではクリスマスバージョンで、26日から来月6日は正月向けの演出に変わります。ここまで
北国新聞ニュースをお伝えしました。